はい、対戦相手の方が見つかりました。これはまたゴリゴリなのが来たな。まあ、ラティオスで潰しに行くしかないけど、あいつがいるか。あ、これランドロスがありじゃん。ランドロスがありだけど、待てよ、サンダーもありだな。サンダーランドラティ、バンギ出せ、爪。でもランドロ、いや、でもそれしかない気がする。それしかないは言い過ぎかもしれないけど、トヒドブルルがいるからレヒレは絶対無理。ルガルガン。いや、これ、ま、お前はちょっと、いや、お前ちょっと。ま、今日でクビ、ルガルガン。じゃあな。今日でお前お別れだわ。ハッサムは、エアームド、やっぱこれしかないよね。消去法だけど、ハッサム出しちゃうと、結局エアームドとかドキドキで投げが安定になって、バンギ出す相手なんかできない。ルガルガンは、バンギは倒せるけど、それ以外のポケモン多分全員に負ける。リヒレはさっきも言ったけど、ブルードヒロイドの並びがきつすぎるんで、まあ無理ですね。で、ランドロスは一応相手のブルード肥料法に打点があってバンギーにも強いから、こいつが今回のエースになると思う。で、サンダーに関してはボルトチェンジができるんで、最悪ずつ有利タイムを作る動きが可能と。で、ラティオスはバンギラスを倒した後の高火力や枠。これできる。はい。はい、対戦よろしくお願いします。いや、ちょっと見通しが甘かった説もあるけど、いやでもこれしかないわ。うちのチーム的にしんどい、正直。エアムード、はい。そう、ここでボルトチェンジから入っていけるから、ひたすら有利タイムを作りに行ける。で、バンギラスが出てきたら、ランドロスを出して、冷凍パンチを持ってないことをお祈りしながら剣の前しかない気がする。だよな、それしかないよな。一応相手は格闘技を警戒しないといけないと思うから、一回は引いてくると思うんですよ。マジでそれしかない。威嚇も入るしね。ここで剣の眉を強引だけど積んで、エアームとダイロックで粉砕しに行くみたいな。まあまあ、もちろんこれって冷凍パンチとか、大氷が飛んできた瞬間に終わるんですけど、残飯か。ってことはやっぱちょっと、ステロ、とか守るとか、そう、なんかそういう時間稼ぎ要因の可能性が高いんで、ここで舞うしかない。でも相手もその負け筋は、よし、引いてきた。ここで引かせるのはかなりでかい。で、まあ、ダメ元です。吹き飛ばしをしてくるかな。ここ羽から入られたら困るけど、まあ、第6だな。もう最初に言ってた通り、もうこの勝ち筋しかないので、何をされたら負けるみたいなもちろんありますけど、もうそれをされたら負けるだけなんで、仕方ない。一点突破を狙うしかないんですよ、このチームでやるには。しかもこれができるのは多分最初のサイクルだけ。次のサイクルとか、剣の舞読んでバンギラスが行動してくる可能性があるからね。よし、いいダメージ。鉄壁は間に合わないんじゃないか。うわ、お盆か。間に合うな、これ。ですな。まあいいや。いいやというか、もう剣の前積みまくって急所終わっちゃうしかないから。もうそれしかない。第6区で。倒せないかな。無理だろうな、でも。半分も入んないだろうな。あー、でもいいダメージは通ってますね。羽ですよね。まあ、ストーンエッジがな、急所に当たりやすい技だから、そこにかけるしかない。まあ、お盆じゃなかったら今回いけてたと考えると、チャンスは作ったんじゃないですか。最初に言ったように、まあこれ無理筋なのは分かってた上でやってるからな。ランドロスによる一点突破を狙うしかないと思うんだよね。それか。いや、これしかなかったな。相手のオボを無駄食いさせてみたいのも、なくはなかったかもしんないけど。まあ、ここ剣の前で。もう一回跳ねしてくんのかな。その場合でもここの剣の前行きますよね。吹き飛ばしてきそうな気もするけど。
あ、でもこれちょっと、良かったかも。良かったかもってのは、相手の耐久は上がってない状態なわけだから、ストーンエッジでぶち抜けるのでは。超強い。急所当たったけど関係ないな、今回。ここで当てても 頑丈がありますからね。でも鉄壁だった場合が美味しすぎる。よし。でもこれ多分、鉄壁、急所なくてもまあ、もしかしたら飛ばせてたかもぐらいか。ここ外したでも終わるから。偉すぎる、マジで。偉すぎる。これで、あとは、ドヒドリだったら自信打ってるだけで勝ち。ブルルだったら何気に卓ゲーになってしまいますね。バンギラス。はあ。降参ですかねってことは、ドヒドリで。まあまあまあ。かなり運に左右された部分、運に左右というか運がこっちを味方しましたけど、一応最初に言ってた通りの勝ち筋を終えたんで、ブレなかった俺の勝利ということで、対戦ありがとうございました。はーい、対戦相手の方が見つかりました。お相手のチームがこのような感じ。9個見るとな、ポケモンユナイト、あとエースバーンもいるじゃん。相手ポケモンユナイトパが、どうしよう。あべ、ルガルガン首にしようと思って忘れてた。あんまり今日で首だから。いやでも今回ルガルガンありくない?これ。いや、ありだわ。だってさ、球根相手に大ロックをして、壁を張らせない動きもできるし、ウオノラゴンにじゃれつくも押せる。ありですね。ルガルガンカプリヒレ、クレセリ積みそう。うわ、クレセリア突破する方法なさすぎない?今回。ハッサム。いやー、ハッサムがダイナックル押しまくってトンボで倒すみたいな。はーい、対戦よろしくお願いします。いや、多分これクレス突破できなくて負けるわ。クレスが進出されてないことを祈ろう。でも相手これうまいよな。クレス突破するためにめちゃくちゃ積むポケモンがいた時にそいつをパクって勝てるからさ。うわ、これどうしようかな。ダイロック押すのはさすがにバカすぎる気がする。でもタスキを残せるんですよね。いや、正直クリステ行ったらきついからやるか。 いや、これクリステがいたらマジで普通にきついんですよ。もう相手の戦術がどうとか関係なく。だからここは相手にまず壁を張らせない。しかもこっちのタスキも潰させない。これでいこう。さっきハッサムがダイナックル積みまくってとか言ったけど、結局トンボ代わりで交換しちゃうから、そのダイナックルはいけない可能性が高いんですよ。だから、もう序盤に数のアドバンテージを取って逃げ切る。最悪 TOD で勝つぐらいの気概でいきましょう。あ?あ、ってことはあれか。え、マジで?これだったら普通にストーンエッジでもよかった。まあ、でもいいか。タスキ残せたから、それだけでもよかったかもしんない。これ、オーラベール多分、あれだ、粘土だったんでしょうね。それでよくルガルガに突っ張ってこれたな。タスキオーロラベールがちょっとありそうだなと思ったけど、クレセリアいませんように。やべ、クレセリアだ。ダイナックル、ダイナックル、ダイナックル、ストーンエッジ、ウルトラ急所、これで勝てる。いや、これで勝てるだろう、マジで。ダイマックスしてくんの?マジ、それはそれで全然いいけど。もしかしてこのクエストあんまあれが要塞になれないやつか。なんだろうね、ラスト。ブリザポスとかなのかな?あれもありえるな。クエストでトリックルーム張ってブリザポスが暴れる的な?だから、三日舞とか持ってる、あんま要塞化するやつじゃないのかもしんないな。ダイナックル。まあ、ダメージはしょぼいけど。持ち主の火力を上げるための布石ですからね、これは。大フェアリー。まあ、それはいいや。まあ、特防上がってるんですよね、この岩の砂のおかげで。だから相手のダメージも抑えられるという。で、ダイナックルでいいよな。ルガルガン相手にでもダイマックスしてくるって、クレスリアの流したるけど大丈夫なのか。この枠がでもバンギラスだったらもっと楽だったんだな。
だって第6押すまでもないもんね、球根相手に。しかもクレセリアにも強い。大ウォール、あー、なるほど。まあ、正直ここも引っ込めても仕方ないしな。火力上げたし突っ込むしかない気がするわ。向こうからこっちで倒せなさそうだし、フェアリー技を持ってるってことはなんか釣り技とかがあるのかないのか分かんないけど、お前を信じるぞルガルガン。ここで貫き相手のクレセリアを。ストーンエッジ急所、ストーンエッジ急所、これでも落ちない気がするけど当てるな。あ、でも思ったより入りますね。大フェアリー。どっかでこうカスタムに交換してってのはありだと思うんだけど、身代わりとか持ってたらな、やられちゃうしな。あとここハチマキのパワー出せるわけだし、ストーンエッジしかないか。相手にダイマックスを切らせたのはでかいかもしれない。さっきも言ったように最悪 TOD で勝つという選択肢が取れるから。え、強いルガルガン急所マジかお前。でも月の光、フェアリー技、相手あんま回復、でもここから回復量が増えるのか。あ、でもここで殴ってもいいですね。ここで殴る分にはいい気がする。ワンチャン急所に当たれば、二輪急所とかありえんのかな。いや、俺はルガルガンを信じるぞ。ストーンエッジは急所に当たりやすい技。弱っ。お前首だ、ルガルガン。まあ、こんなよくわかんないやつ一匹倒せないじゃダメだな。素手に霧に交換するよりかはハッサムをかませた方がいいかもしれないですね。ハチマキトンボからのレヒレって動きが取れるし、相手も剣の舞とか警戒しないといけないから、ラスト1匹見れる可能性が高いので、ハッサムを出そう。この HP は月の光をしてくるから怪しいけど、してくれたら儲けもんかもな。月の光 PP 少ないし、瞑想、瞑想か。待って、瞑想、月の光、フェアリー技、うわー、あと1個これ、アシストパワーか。トンボ帰りで。身代わりとかだったらいいんだけど。瞑想、はい。どうしよっかな、これ。ハチマキトンボが入って、どれぐらいのダメージかによるけど。あ、結構入る。うわー、これレキレが挑発持ってればな。相手にもあれか、月の光吐かせ続けるしかないのかこれ。これ急所だったら飛びますかね、クレセリア。ここで急所当てたらお前クビにしないわ一生。いや、今のは嘘、嘘じゃない、本当。やっぱ首だお前ルガルガン。ここで外すようなやつを信用しろってのが無理な話だからな。いつもこのクレセに詰まされてない僕。やっぱバンギラスが必要なんだな。バンギがいればこんな展開になってないし、フェアリー技とか関係ねえもんな。バンギラスだったら、バンギラスが恋しいわ。まあ、足場を持ってそうな感じはあるんですよね。これさっさと歴で出して瞑想、いやでも瞑想積んでも結局クレセとは押せないし、アシストパワーで削られて終わりだったか。でもやるにはこれしかないよな。高校トンボで削ってルガルガンが仕留めるしかないような気がするわ。こう殴ってきますかね、アシスト。いや、さすがに耐えると思うな、まだ。ですよね。月の光相手何回押したんだ。これ全然急所でもダメそう。急所でもダメ、いや急所だったらいける、大丈夫。言うわ、マジでしんどい。
レキレ出して TOD 狙いって俺通用したのかな。でもドレンキスって多分全然回復できなくなるからしんどかったような気もするな。月の光、はい、月の光を完全に吐き出させれば、いやそれでもきつそうだな。まあストーンエッジですね。あと2回しか押せないけど当てるね。アシストパワーの火力的にもう力で押し切られるかな。 TOD 狙いはもう無理があるわ。ヒレの瞑想が多分追いつかないけど、瞑想積みまくって相手のパワーを下げて熱湯で火傷引いてみたいな。アシパークレセのアシパーってどんなもんなんだろうな。まあ、ちょっとやってみる。レヒレに実はこの状態でもあんまダメージ入んないとかったらチャンスあるかもしれないし、月の光は幸い結構使わせましたからね。瞑想で多分無理なの分かってる。ちょっと試させてくれ。ダメージ見て速攻で降参するから。これでなんか HP4 割ぐらいしか実は削られませんとかあったらチャンスあったりしないですか。ああなんか弱いけど、さすがに4割は言い過ぎだったな。まあここ一応瞑想積んで、でドレインキス急所でめちゃくちゃ回復してみたいな勝ち筋が多分 0.0003% ぐらいあるから、一応やるだけやろう。まあ、ほぼ負けなのは分かってますけどね。相手のアシパのパワーが思いのほうが低かったからちょっと希望の光が見えてしまったけど、多分これ幻想だわ。ドレインキス連続急所でクソ回復できればチャンスがあるぐらいだと思うから、今日の動画急所しか行ってなくないか。しょぼ。まあでも急所当たってなくてもこんだけ回復できてますからね。もう急所に当たりさえすれば回復量が結構多くてみたいな、そんな展開があったかもしれない。降参するか。いやちょっとこれは往生際が悪かったな。ポケモンユナイテやろう。対戦ありがとうございました。いやルガルが今日で退社か。悲しいわ。送別会やりたいけどな。コロナ禍ですからね、なかなかできないわ。対戦ありがとうございました。